サイバーセキュリティクラウド、証券コードは4493になります。でまずは会社側の出席者をご紹介いたします。代表取締役社長 CTO 渡辺洋二様、取締役 CFO 倉田正文様、それでは渡辺社長ご説明よろしくお願いいたします。フィアウォールとか IPS、IDS っていうものがありますけれども、まあ、ここはちょっと細かい話なので割愛したいなというふうに思っています。まあ、簡単にウェブサイトに、まあ、普通のお客様はアクセスできるけれども攻撃者は、ブロックされるというところをご理解いただければいいんじゃないかと思います。またですね、まあ、2020年12月株式会社ソフテックの、全株式取得して、まあ、グループ会社して、貸してですね、セキュリティの領域を拡大しております。まあ、先ほどございました WAF っていう領域に加えまして、脆弱性管理、であったり脆弱性診断っていうものを加えて、まあ、我々のグループのシナジーをですね、最大化していくという取り組みを行っております。でですね、まずその脆弱性管理って何だろうかっていうところなんですけれども、まあ、システム、まあ、なんかセキュリティセミナーみたいになってしまうんですけれども、システムですね、ソフトウェアっていうものがまあ本当に関係してくるんですけれども、そういったシステムにソフトウェアがあると、まあ、何らかの問題を抱えている、まあ、そこを、攻撃者が狙ってくるっていうことが、まあ、今こう起きています。でそういった中で、まあ、その脆弱性問題が、あるのかないのかっていうのをきちんと把握して、ある場合は適切に対応していくっていうところが、その脆弱性管理っていうところの、内容になっているんですね。でもう一方ですね、その脆弱性診断っていうところなんですけども、そのウェブアプリケーションっていうものが、本当に安全なのかっていうのをこれチェックするっていう健康診断みたいなものが、サービスとしてございます。なので我々はですね、WAF というところで、攻撃者からのこう悪意のある攻撃を、まあ、リアルタイムに防ぐっていう活動と、まあ、脆弱性管理診断というところで、まあ、サーバーとかシステムですね、健康管理っていうのをしっかり行っていくっていう両面で、まあ、サービスの拡大を図っております。これらですね、サービスの導入いただいている企業の一部を抜粋させていただいております。業種規模、業態を問わずですね、ウェブサイトを持っている、システムを持っているというのがお客様に当たりますので、まあ、金融であったり、まあ、サービスを提供しているところ、メーカーさんであったり、まあ、交通建設と、まあ、本当に幅広い、ウェブサイト、システムを持っているところがお客様になっております。で、まあ、事業の形態としてサイバーセキュリティクラウド直販という形もございますけれども、我々はですね、販売パートナー様のお力も借りながら事業の拡大というところを行っております。こちらですね、大手の販売パートナー様にも皆さんご存知の企業様多くいらっしゃるかなというふうに思います。まあ、こういった企業様が導入しているとか保守運用するようなお客様に対しても事業拡大というか我々の商品をご紹介いただいていくっていうところで、ですね、まあ、我々単独で動いても届かないお客様へのサービス展開を図っております。またですね、まあ、大手販売パートナー様の下に APN プレミア、プレミアティーコアート、プレミアムコンサルティングパートナーですねございまして、まあ、今我々が提供しているサービス、ワフチャームというものがございまして、Amazon のクラウドというものがあるんですけれども、そこに関してのサービス提供を一緒に、販売拡大していただくパートナーさんになっております。まあ、その他のパートナー様としては、SIR であったり、そのセキュリティビジネスをやられているところとですね、まあ、組んでですね、これら、我々のサービスの、展開というところを強めていったところになります。続いてですね、2021年12月期の第3四半期決算概要についてご紹介したいと思います。まず業績の概況になります。そうですね、まず売上高のところですけれども、まず2021年12月期の3クォーターの累計ですね、13億になってます。こちら前年同期比で 53.9% というふうになっておりまして、
こちらですね、主力のプロダクトの成長と、ソフテック社の寄与により、売上高が大幅に増加しております。コストの最適化により営業利益といったところは計画を大幅に上回って着地しているというところになっております。こちら営業利益の部分に関しては、現在ですね、2.8 というところですね。で、進捗率が 114.2% になっております。でこちら、ARR の推移というふうになっております。こちらあの下の方にですね注意書きございますけれども、我々ですね、月額課金のサービスの形態で提供させていただいております。でその月額課金のサービスっていうところになりますと、例えば、今から1年後っていうところの、売上っていうところが見通しが立つようなサービスになっておりまして、その上で、1年後、この先の1年間の売上がどうなるのかっていうところを見ることができるっていうのがこの ARR になってます。で各プロダクトの積み上げがですね、こうクォーターごとでこう上がってきておりますけれども、3クォーターのタイミングで、18億まで、ARR が伸びているというふうになっております。まあ、単純に、来期ここまでの売上を、達成することができるというのがもう今の時点で見えているというような数字になっています。続いてですね、ユーザー数の推移です。我々あのお客様を獲得するというのが、一番の、大事なポイントになっております。まずあの攻撃者団君のユーザー数が1000になってまして、マネージドルールのユーザー数が、2000を突破というふうになっております。まずですね、その我々の一番こう主事業で受ける攻撃者団君のユーザー数、一番こうボトムにありますけれども1055になっております。で、ワフチャームというところですね、AWS、Azure、GCP、Google のクラウドといったですね、多くのクラウドのプラットフォームで展開しているサービスになるんですけれども、このワフチャームのサービスも、586ユーザーと順調に伸びております。であと、ユーザー数でいうと一番大きい、このマネージドルールズというものになるんですけれども、先ほどちょっとお話ししました Amazon のプラットフォームで、ルール、我々のですね、防御するルールっていうものを販売させていただいております。でこちらはですね、グローバルに販売しておりまして、日本のユーザーのみならず世界中のユーザーに使っていただいているというところもありまして、このユーザー数がですね、2167と非常に大きな幅になっております。あのマネージドルール自体はですね、あの単価が安いものにはなっているんですけれども、こういったこう大きな、プラットフォームで販売することでたくさんのユーザーに使っていただけるというところを実現しております。はい、であの先ほど、ARR のところでも説明させていただいたんですけれども、我々、月額課金のいわゆる SaaS サービスというところを提供している、事業になるんですけれども、そういった場合にですね、一番大事になってくるのは、もちろん新規のユーザー獲得っていうところと、サービス自体の解約っていうところの注目点が一つ大事になってくるかなと思います。でこうこの解約っていうところをいかに低く抑えるかっていうところが、ビジネス の継続性のところで非常に重要なポイントと考えております。でですね、ここの攻撃者団君、が主事業のところになってますので、こちらの解約率についてご紹介したいと思います。新型コロナウイルスの影響等というのがですね、一段落して解約率は 1% ぐらい前半で推移というふうになっております。解約理由にですね、大きな変化はなくっていうところはありますけれども、主な解約理由としましては、我々こうウェブサイトを守るセキュリティのソリューションになりますので、そのサイトが閉鎖するというところでは、解約が発生します。もう守る理由がなくというところになります。で、もう一つはですね、我々のパートナー様が、経由で販売している場合に、例えばそのパートナー様の、保守運用契約が、別の会社さんに変わるみたいな時に、我々のサービスも合わせて解約になるケースっていうのが、主な理由になっています。で、ここの主な解約理由が、ずっとですね、この2018年からも含めても、大きな変化はなくですね、引き続き、低水準の維持を目指していくというふうになっております。
まあ、このサービスがこう品質が悪いから解約というよりは、まあ、こういったですね、外部要因のところというのが大きなところになっております。で続いてですね、そのワフチャームですね、まあ、先ほどご説明したようにですね、各クラウド、Amazon、Azure、Microsoft の Azure、Google の GCP というところがあるんですけれども、その国に提供しているワフチャームというところが、まあ、拡大するユーザーというところと ARR の伸びも、しっかり乗っておりますというところになっています。まあ、先ほどの586ユーザーというところがありましたけれども、直近1年の新規獲得ユーザーが295、昨年時点では291と、まあ、倍増できているというふうになります。でこちら平均解約率ですね、 0.76% となっておりますので、まあ、社団区に比較しても解約の少ないサービスになっております。またあの ARR ですね、こちらもですね、積み上がっておりますよっていうような数字になってますけれども、直近1年間の新規獲得ユーザーにおける ARR が181.8万のところになってます。あとあの下の方にですね、平均売上高継続率というところがございますけれども、ご利用いただいているユーザーがさらにこう課金額を増加させているというところが、このワフチャームのサービスでございます。実際このワフチャームのサービスを使っていただくと、ウェブサイトに対するアクセスが増えていく、まあ、お客様のビジネスが成長していくとアクセスが増えて、我々も、その課金が増加できるというところがございますので、まあ、お客様の利用がだんだん増えてサービスがお客様もうまくいっているというケースでは、ここの数字が伸びてくるというところで、まあ、既存ユーザーからの売上の増加というところも実現できるサービスになっております。こちらですね、売上高ストック収益の推移というところになっております。あのストック収益、まあ、先ほどから申し上げている通り、月額課金というところが非常に大事になってきてまして、それがですね、クォーターごとにですね、しっかり伸びているっていうところの数字になっております。まあ、クォーター単位で、昨年同時期ですと 3億ですねっていうところから、現時点では4億4千万っていうところまで上がってきているというふうになっております。はい、費用ですね、営業費用の内訳になっております。まあ、米国展開に向けた準備であったり、開発スピードの向上するというところの、投資を実行しております。下半期はですね、大幅な人員増というところと、まあ、今後の事業成長に向けた、反則活動強化ですね、によってですね、人件費および、広告宣伝費というのが増加予定となっております。まあ、こちらはですね、上半期においては、まず経営資源の効率化というところでビジネス拡大のスピードを優先してやってきておりますけれども、今後この人員の拡大をすることによって、まあ、販売強化というところであったり、まあ、今後の事業拡大における、まあ、こう知ってもらう活動ですね、サイバーセキュリティクラウド、WAF の重要性、セキュリティの重要性を知っていただくという活動においての、この広告宣伝費というところにしっかりお金をかけていくというふうに考えております。先ほどありましたように従業員の数っていうのも増えております。来期以降の事業成長に向けて、採用活動の加速っていうのを行っております。通期の着地は、75名前後を見込んでおります。まあ、各部門にですね、しっかり厚みを持たせるような採用の、方針として、進めております。はい、こちらですね、第3四半期のトピックスになります。まあ、お話ずっと続けさせていただいておりますけれども、この攻撃遮断君ですね、国内のシェアナンバーワンの獲得というところを、今年、ですね、マーケット調査によって実現しております。クラウド型の WAF 分野において累計導入者数、累計導入サイト数の国内シェアがナンバーワンというふうになっております。まあ、先ほども申し上げました通り、大きな特徴としましては、まあ、日本での自社開発ですね、24時間365日の手厚いサポートというところ、あと国内トップクラス、まあ、国内のみならずというところもありますけれども、脆弱性対応スピードですね、
あとは複数サイトでも定額で安心してご利用いただけるというところが大きな特徴になっております。先ほども申し上げました通り、日本で開発して日本でサポートしているので、何か問題が起きた場合にも迅速な対応、中のことをきちんと知っているエンジニア、サポートが対応するというので、そのセキュリティで、これどうしたらいいんだろう、わからないみたいなところに対して、海外に問い合わせますというよりは日本で解決するというところで、安心してお客様には使っていただけるサービスになっております。こちらの左下のところに管理画面イメージっていうのがございますけれども、お客様にはこういう可視化、攻撃の可視化ができるような画面を提供しておりまして、世界中から実際攻撃してるんだねっていうのを導入いただいて初めて知っていただくケースが非常に多くてですね、こういったところからも効果を実感していただけるようなサービスになっております。というトピックス2つ目ですけれども、 WAPCHARM の AWS 版、その Amazon のクラウド版ですね、の製品版を米国で提供開始というふうになっております。もともと2021年6月ですね、今年の6月に、ベータ版というものをリリースして US ですね、無料で、ご利用いただくというところを始めておりました。で、11月に有料版の提供開始というのがこのトピックスになっております。開始したばかりではあるんですけれども、来年ですね、2022年以降を、本格的な収益化に向けた準備というものを進めていくというようなフェーズになっております。こちらはですね、2021年の上半期に関しては組織の立ち上げですね、 US 法人体制をもう一回改めて作る、管理体制を作る、その上でベータ版を公開するというのを上半期、実施しております。下半期につきましては、その US 製品版における初期ユーザーの獲得というところを動いておりまして、マーケットの調査であったりユーザーヒアリング、あとは販売パートナーの開拓ですね、米国において我々の製品を扱っていただけるパートナーさんの開拓を行って、実際その優勝版の製品版を公開するというのが下半期のトピックスになっております。来年に関してはですね、本格的な営業活動に入っていくというふうになりまして、PR とかマーケティングにしっかり投資していただいて、投資していって、US 米国においても我々の会社であり、我々のサービスっていうのを知っていただく活動をしっかり行うというところと、パートナーの販売加速っていうのをしっかり行っていくと、これらを行うことによって、しっかりと収益化というのを実現するというような、想定で動いております。こちらですね、グループ会社になっております、ソフテックのサービス、この SIBFM というものがございます。脆弱性配信サービスにおいて参観を獲得になります。先ほど脆弱性ってっていう話をさせていただきましたけれども、使っているシステム、パソコンでも、スマートフォンでも、何らかのこう脆弱性、このソフトウェアアップデートしてくださいとかバージョン上げてくださいっていうのがたまに来ると思うんですけれども、そういう時っていうのは何らかのこうソフトウェアの問題、脆弱性があって、そういった対応しなきゃいけないっていうのがあります。で、実際この脆弱性がシステムにあるのかないのかっていうのを、把握するためには、その脆弱性情報っていうものをしっかり管理しなければいけないっていうのがあるんですけども、この脆弱性配信ですね、実際どういうシステムにどういう脆弱性があるのか、どんな問題があってどう対処しなきゃいけないのかっていうのを配信しているのがですね、この SIDFM っていうサービスになっているんですけども、こちらがですね、22年間のサービス提供っていうのを行ってきております。その脆弱性管理基盤としての地位を確立しておりまして、今回ですね、調査において脆弱性管理領域のナンバーワンの実績を活用してですね、ユーザー数の拡大を目指すとなっております。こちらもですね、自社で情報収集して自社で情報の提供を行っているっていうところがあります。で、この自社の専門家が技術的な内容を把握して、お知らせ配信するっていうふうになっております。で、ヘルプデスクもありますので、お客様、この脆弱性ってどんな問題があるんですか、どうしたらいいんですかっていうところも、きちんと発表すると、本来お客様、使っているお客様は自分たちで、どんな問題があるのかっていう脆弱性情報を収集しなければいけないんですけれども、ここは非常にコストがかかるし、専門的な知識が必要であったりっていうところを、我々のこの SIDFM のサービスを使っていただくことで、手間を省くことができるようなサービスになっています。
まあ、いろんな分野においてですね、ナンバーワンの獲得ができたというところが非常に良かったなというふうに思っております。まあ、そんなソフテック含めてですね、グループ会社化して、両社の資産を有効活用していきますよというのが、まあ、昨年末の、合併から、まあ、M&A から、まあ、今年の4月にもですね、合併までですね、今進んでいくようなことになっております。ソフテック、この SIDFM 含めてですね、あのリード数、まあ、お客様の新規獲得に向けた活動ですね、が順調に増加しております。まあ、四半期、今年の頭から始まったタイミングでは、現時点では約3倍まで伸びているというところになりまして、あのグループ会社にした上で、事業の成長というところを実現できていると思いますし、またさらにですね、この合併することによって、まあ、成長スピードのですね、さらなるスピードアップができるんじゃないかなというふうに思っております。また実際この CSC、サイバーセキュリティクラウドとソフテック社の強みっていうのを融合させて、まあ、ウェブセキュリティのトータルソリューション、カンパニーを目指すというような活動をしていきたいと思っております。まあ、詳細につきまして顧客等ですね、あの手元の紙に見ていただけるかなというふうに思います。こちらですね、2021年12月期通期予算の上部修正、させていただいております。上半期の、もともとですね、あのコストの部分先ほど、お話しましたけれども、上半期の組織体制見直しっていうのがありまして、業務効率化っていうので、まあ、上半期の採用っていうのは実際、そこではうまくというか、まあ、コストを抑えることができたんですけれども、上半期、さらにですね、まあ、今後の成長を、考えてですね、採用時期っていうのが後ろになったりというのもありまして、まあ、結果として人件費っていうところは抑制されております。まあ、あの人件費は抑制しながらも、まあ、売上高の目標等の達成ができているというところでですね、まあ、非常に、まあ、コストを抑えながら、活動ができたんじゃないかなというふうに思っております。です。またですね、広告宣伝、投資の最適化というところも行いまして、ソフテック社の売上高が想定以上に拡大していると。ところはバセキュリティクラウドと一緒にセミナーを開催するなどですね、まあ、うまく使った上でのこうお客様新規獲得っていうところがうまくできたかなと思います。でまたこれからですね、今現時点の第4四半期ですね、パートナー施策の強化であったり、セミナー開催の増加、採用活動の加速っていうところを、考えておりまして、まあ、そこにあたっての先行投資っていうのが、最終的には今期ですね行う予定になっております。で当社を取り巻く市場環境というところになります。まあ、皆様もご存知ではあるかなと思うんですけども、まあ、サイバー攻撃であったり情報漏洩であったりっていうのはすごくこう耳にするケースって多いかと思います。であのインターネットの利用増加っていうので、もちろんあのサイバー攻撃っていうのは増加しているというところと、あと DX 化ですね、まあ、非常に加速しておりまして、まあ、さらにこうサイバー攻撃っていうのは加速すると予測しておりますので、こう我々ですね、サイバーセキュリティをビジネスにしている、土俵としては非常にこう成長市場になるというふうにお考えいただければいいかなと思います。でまた、主要事業になっておりますこの WAF ですねがですね、まあ、どんなお客様に今、実際使われている、いろんな WAF ありますけれども、セキュリティ対策されているのかっていうのがこちらの、ページになるんですけども、従業員数がですね、5000人以上の大手企業というのは WAF の導入が当たり前の時代になってきております。こちらでですね、5000人以上の大手ですと導入率 72% という数字になっています。一方でですね、5000人未満の企業というのは WAF 導入率がまだまだ低くて、導入率の大幅な拡大余地があるというふうに、まあ、実際この数字から見て取れるかなと思います。まあ、こちらは我々の肌感覚というよりは、まあ、実際の数字、まだまだ導入されていない企業が非常に多いというところで、まあ、先ほど そのセキュリティリスクの拡大というところと、まあ、導入されていない企業 の、この非常に多いな大きなところで、まあ、刈り取りが可能な市場であるというのがご理解いただけるかなと思います。こちらはですね、あの政府、まあ、社会の動きとしても、非常に大事になりますよというようなスライドになっておりまして、まあ、2021年7月に決定した次期サイバーセキュリティ戦略というのがありますけれども、この DX 化というのとサイバーセキュリティ確保に向けた取り組みというのが、ある2番であれば、地域中小企業における DX with サイバーセキュリティというところをしっかりやっていきましょうというところも、
あります。先ほどもあった通り、まあ、5000人以下の企業に対しての WAF 導入率が非常にまだまだ低いというところで、まあ、首都圏大企業ではなくて地域中小企業というところにしっかりと我々のサービスをお届けしていくというのが今後の、まあ、事業拡大における重要なポイントになっているかと思います。またですね、改正個人情報保護法ございまして、まあ、これもまたアップデートされております。2020年12月より、まあ、法定刑の引き上げが行われまして、法人に対する罰則が強化されたというところがあります。全面施行が2022年4月に決定しています。まあ、実際ここで情報漏洩を起こして適切な対策を行っていない企業というのは、まず通知の義務化、まあ、我々、自分のところで情報漏洩を受けましたというところを通知しなければいけないというところと、まあ、実際罰則金を払わなければ、きちんと対策しなかった場合には罰則金を最高ですね、1億円というところまで払わなきゃいけないというのがあります。でこういった背景から企業が、セキュリティ対策をしっかりしていかなきゃいけないというのが、まあ、我々のビジネスの、まあ、追い風になっているということになります。で、まあ、これからですね、我々、どういうふうに成長していくのか、まあ、まずですね、2025年に向けて、まあ、どういった成長していくんだろうかというところをお話ししたいと思います。まず大きなところはですね、日本初のグローバルセキュリティメーカーとして世界中で信頼されるサービスを提供する会社になるというのが2025年の姿として捉えております。まずですね、導入者数1万社というところを実現して、ウェブセキュリティ分野における国内トップセキュリティ企業になろうということを目指しています。あと財務目標ですね、売上高50億円、営業利益の10億円を目指すということになっています。で、US 版提供し始めておりますけれども、グローバル展開というところをしっかり加速させて、海外の売上比率を 10% に引き上げていくということを、まあ、25年に向けた成長戦略として、大きな柱としております。では、それぞれですね、まあ、どういったことをやっていくのかという話になるんですけれども、まず財務目標のうち売上高50億円の達成というところですね、まあ導入者数1万社というのを実現して、まあ先ほどもあったようにトップセキュリティ企業になるぞというところです。で、グローバルの売上全体 10% で引き上げるところで、右側にですね、新たな、まず一番最初下に右下ですね、攻撃遮断群の重点施策1というところで、パートナー支援強化というところ、あと重点施策に、ワフチャームのグローバル展開、新たなソリューションで、重点施策さんを、まあ、サービスラインナップの増強というところを考えています。ですね、まあ、ちょっと先ほど、その後、この後、まあ、先ほどの、123についての説明ございますけれども、まずですね、先ほど、まあ、今期の下期の採用報告費というところもありますけれども、今後2025年に向けても、引き続きですね、開発人員であったり営業人員というところの採用の強化というところを進んでいきたいなと思います。でまたですね、積極的なマーケティング活動というところに、先行投資を行って、まあ、認知の拡大ですね、まだ、サイバーセキュリティクラウド WAF というのを知らないというのがまだまだいっぱいありますので、ここをしっかり浸透させていくというところですね。で、まあ、国内のあとはセキュリティ市場の変化、グローバル市場の機会というのがいろいろあると思いますけれども、しっかりですね、投資判断をしていくというところで必要なポイントに迅速にお金投資していくというふうに考えております。先ほどあった重点施策についてですね、パートナー支援の強化というのがあります。まあ、前半の方でお話しさせていただきましたけれども、大手パートナー様、との、まあ、協業関係にはございますけれども、やはりこの我々からするとですね、パートナーによる販売網の強化っていうのが非常に重要で、先ほどありました、地方であったり中小企業様であったりといったところにしっかり浸透するためにはですね、まあ、我々直販が、しっかり動くというよりもパートナー様との、協業によって販売網をしっかり強化していくというところが大事になってきます。で、直販のですね、組織で、まあ、我々実際お客様に売っているっていう組織もございますので、まあ、このノウハウをしっかり活用して、まあ、パートナーさんにしっかりそのノウハウというところをお伝えして、まあ、パートナーさんの、まあ、ここではパートナーサクセスっていう書いてありますけれども、まあ、パートナー都市に拡大していくためには、まあ、首都圏のパートナーのみならず、各地方ですね、主要拠点で、事業されているパートナーをしっかり作っていく
というところですね。あと既存パートナーの強化というところで、まあ、我々のそのウェブセキュリティというところに関しては、まあ、システム全体であったり、それをしっかりこう運用する、見守るという、 こうSIヤーさんとはですね、システム開発会社さんのパートナーいらっしゃいますので、まあ、そういったパートナーさんはですね、我々のサービスプラス、パートナーさんの事業っていうのがあるので、しっかりそこをパッケージ化してですね、自社サービス、パートナーさんの自社サービスとのうまくこうセット販売の支援というのをしていく。で、我々のサービスラインナップが増えていくところの製品取り扱いっていうのをたくさん増やしていただくというところで、まあ、パートナー強化を行っていきたいなと思っております。で、重点施策2としてワフチャムのグローバル展開というところで、うん、まあ、パートナーランクの向上というのが、まあ、出てきてますけれども、そのワフ、あ、すみません、クラウドですね、AWS、Amazon であったり、Microsoft、Google であったりの、そのクラウドのパートナーとの、ランキングみたいなのがございまして、まあ、ブロンズ、シルバー、ゴールドみたいなものがあるんですが、そこをしっかりこう我々がですね、パートナーランクっていうのを上げていくっていうのがございます。で、まあ、これを上げていくことによってパートナーからの支援というのが非常に強くなっていくので、まあ、各クラウドサービスからですね、まあ、サイバーセキュリティクラウドのサービスどんどん売るよみたいなところの紹介するよっていうところが、まあ、広がっていくっていうところですね、上がっていきますので、まあ、パートナーランクを上げていくというところが我々非常に重要な施策になっております。で、これを行うことによって日本のみならず、まあ、グローバルでもですね、売っていただけるっていうところが、この、まあ、Amazon、Microsoft、Google っていうところの、まあ、グローバルなプラットフォームでビジネスをやっていく強みになるかと思います。あとはですね、この重点施策3っていうところでサービスラインナップの増強っていうところを、まあ、しっかりやっていくと、まあ、今ですね、まあ、攻撃遮断群、ワフチャーム、マネージドルール、あと、ソフテックの SID であったりですね、っていうところは、まあ、すでにこう積み上がってきてますけれども、まあ、さらに大きなですね、サービスいろいろ展開していって、まあ、トータルソリューションとしてですね、セキュリティのことであればお任せくださいというような会社になっていくというのが2025年までの、目標となっております。はい、以上でですね、まあ、スライドによる、サイバーセキュリティクラウドのご紹介を終わらせていただきたいと思います。ありがとうございます。ご説明ありがとうございました。